なんでびっくりしちゃった今。どうも皆さんこんばんは、なすみさんちのげんです。明日また笑うため今日一歩ずつ踏みしめるさやです。素敵やん。素敵やん。素敵な見た目が全然集中できないんだけど本日スペシャルゲストに来ていただいております、どうぞ。はい、皆さんこんにちは。うにょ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 。うわー、うにょにょにょ。ホロライブデバイスはリグロスのなんだっけなんだっあれけどうもこんにちは、夏目さんちのラデンです。よろしくおわー、お願いします。お邪魔しております。いらっしゃいませ。初めましてではないんですよね、実はね。そうなんですよ。タクシーでね、はい4度ほどご一緒しまして。タクシーでっていうとなんかね、本当にタクシーに乗り込まれるメタタクシーっていうね、はい、番組でね、うんさやとらでんちゃんが共演させていただいて、そうなんですよ。焼肉行ったり美術館行ったり、夫を東京の街にそう放り出してきたり、っていういろんなシチュエーションがありましたが、はい今日はなんと千葉の田舎まではるばる遊びに来ていただいて、ありがとうございます。千葉大好き。あ、嬉しい。やったー。はい、ということで今日はね、ラデンちゃんに遊びに来ていただいたので、普段ラデンちゃんといえば美術史だったり、博物館もそうですし、やっぱそういった知識をねたくさん皆さんに解説したりね、美術の面白さっていうのを教えていただいてると思うんですけど、はい。今回はラデンちゃん本人が美術を作ろうのコーナーです。なかなかないんじゃないですかこれ。珍しいですね。そう絵か。そういうコンテンツ初初かも。なんか陶器をこねくり回したりとかはあったんですけど、はい、陶器確かに確かに、絵をちゃんとやるのは初かもしれないです。うわ、嬉しい。初めていただいちゃいました。いや、めっちゃ楽しみ。やたらと画材がありましたよ、うち。いや、すごい。もそうう画材の博物館みたいだもん。ありがとうございます。見てるだけで楽しいもん。はい、よかった。よかった。昨日めっちゃ片付けてよかったねね。普段こんなに綺麗ではないっていう。うちやたらと変な画材もいっぱいあるんで、いやそうだもうね。何でも取り放題、使い放題で。はい。気になるのバンバン言ってください。やったそれではまずはー。はい。ラデンちゃんの画材チョイスパートやっていきたいと思います。やったー。お願いします。いや、すごいな、はいいろいろある。ねもうよかったね。あれゲンさん。いや、これはゲンさん。これは L9950X のゲンさんだよ。まあゲンさんの絵の具もあるのでよかったです。使いたくないからその説明の後。これ絵の具なんですか、ゲンさん。これペンキですね。あ、ペンペンキです。もともとゲンさんだったペンキ。ゲンさんだったペンキ。より混乱を招く。すごい、二川駅もある。そうなんです。このニカワでもね、もうね、使えないニカワかもしれないですね。上絵の具を自分たちで作ろうと思って、ラピスラズリの原石でもないやつでね。青いのだけ抜き出してめっちゃ削ってみたいな。そう。あー、で二川と混ぜて、それこそ本当に日本画のそうっすね。そう。手順でやったんですね。そうなんですよ。だけどね、ちょっとね、粉みが足りなくて、ね。そう、あまりにも粉にするのが大変で。というわけでね、果てしなく砂利に近い。フルオートのドットペンですね。フルオートのドットペン。はい。点描って点々点々ってやるじゃないですか。はい方法として。こうやって下ろすのを代わりにやってくれる。トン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 って勝手にやってくれるっていう。ペンが震えるんですか。ペンが勝手に震えます。すごい。ジョルジュスーラもびっくりじゃないですか。いや、これ本当に。すちょっと太いんですけどね。ジョルジュスーラほど繊細なテーマは多分打てない。そう、後ろにはい。めっちゃ面白いボードゲームあるんで、あ、めっちゃいいですか。確かにこれいいですよね。これめっちゃ面白いですよ。めっちゃ面白い。確かに確かに。糸やりますかじゃあ。いいですね、糸。画材じゃねえ。画材じゃもう脱線してる。何かしら。モナリザいる。めちゃくちゃキラキラした手作り絵の具なんですよこれ。これのパッケージなぜか全部名画なのよね。そうなんですよね。これ海外の画材通販サイトがあって、はい。なんかハンドメイド画材っていうジャンルなんですけど、これどうやって使うんですか、これ。これは水彩絵の具なんで普通に水に溶くとはい普通に濡れちゃう。こんなやば超ギラギラや絵とか、ゴッホなんかしないけど、ゴッホのやつとか。これなんか関係してるのかな、パッケージの。でもねパッと見一応ちょっとそういうそのジャンルのイメージみたいな感じでは巻いてるんでしょうけど、すご我ーい。々カラスすぎてキラキラ絵の具に見える。めっちゃ買っちゃうんですよ。確かにカラスと同じで。わかる。でも惹かれちゃいますもんね。キラキラしてるもの。名前がね、ラデンちゃんでキラキラしてるんでいいですね。ラデンって貝の
貝殻の内側。そうあれ螺鈿っていうの？そうそうそう、あれをめっちゃ0.01ミリぐらいまで薄くして、うんうんなんかシート状にするんですけど、はいそれを貼っつけてやる技法のことですが、螺鈿細工。知らなかった。めっちゃいいです。あ、そう螺なんだ。鈿細工。俺知ってたぜ。さすがです。確かにじゃあキラキラ絵の具はあ、そう。ぜひそうなんですよぜひ使ってほしいですね。これアイスペイント絵の具ってやつですね。これはね結構私たち気に入ってすごい使よくってる。使ってるね。すごい。いや、はいこれも素敵。これはこれも作っちゃおうかこれなも。あ、じゃあいいですかね。いろんなキラキラ合わせたら本当にあんまり全部みたいになりそう確かに右上の橙色の蓋見ると、あ、画材だなっていう。あ、これね。あ、これ。これ系の。はいはいはいこれはい。美術室にあるやつ。確かにありますありますあります。なんでそのかっこいいジョジョみたいな持ち方してるの？ラデンちゃん来てくれたから。あ、そういうこと？ありがとうございます。めっちゃ知ってくれてたんですよ。すごい私のことジョジョめっちゃ好きなんで。ちょっとさやさんセレクトでなんか、これ面白いんじゃないかなみたいなのって。いっぱいあるね。それで言うとやっぱこれああ、でもこれは確かに。最近動画撮ったやつで、うんうん。うんうん。 200年ぶりに発見された新しい青っていう。実際本当にこれ2008年にはい発見された色らしいんですけど、科学的なね、実験をしてる最中になぜかめちゃくちゃ鮮やかな青ができちゃって、じゃあそれ顔料にしてみましょうって言ってできたのがこのインミンブルーっていう。へえ、すごいちょっと気になりまはいす。これめちゃくちゃいい色です。めっちゃ気になる。めっちゃ綺麗めっちゃ綺麗。お値段も言ってあげないよゲンさん。2万3000円。ちょっとやっぱ使うのやめとこう。ぜひぜひ使ってください。全然本当に。ちょっと青、今日はなんか外も曇りだし、ちょっと青って気分じゃないかもしれない。次他何があるかな。あと何でしたっけ、黒、本当になんか光を吸収あする。ーはいはい。これは光をもうめっちゃ吸収しちゃうそうです黒なんですよね。ちょっと気になっちゃう。はいあぜひぜひぜひ。これ面白いよね。使いどころがめちゃめちゃ難しいな。ギャンギャンオレンジも相性がいいんですあけど、やっぱラデンちゃんカラーということでギャンギャンオレンジ。うん。まあラデンちゃんはもっとくすみカラーですけどこ、れでもゲンさん気に入ってる。僕大好きだねこの画材。 3、2、1、ギャー。おー、すこれ光に当たるともう異常にオレンジ色で、ごい。なあ、すごい暗闇でも若干オレンジなんですよこいつ。すごーい。書道の時、はい先生の横に置いてある採点用のはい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 やはい。確かに確かに。ここんなんな色感じですよねしてましたね。それなんかもっとオレンジにしたみたいな。懐かしつ。いそれ。すごーい。はまあ自分緑が好きなんで、はいはい緑色のものは気になっちゃうな。緑系ね。あ、でもまたこれキラキラだ。ピクシーパウダーって言って、妖精の羽から取れた粉なんですけど。そうなんです。妖精がいるんですか？あ、ご存知ない？いや、ここカットかな。やばいかも。ごめんなさいカッねト。いちいちボケちゃって。いやなんかこれ急に正気に戻るんだよ。でも本当に妖精の羽から取れた粉みたいな、そうそんなテイストでなんかこのティンカーベルの粉みたいなのあるじゃないですか。はいはいはい、あんなはい。感じで振りかけるとキラキラするものです。そしたらあとはもう定番のコピックとかも使ってみますか？あれがコピックなんですか？この右のそうですいっぱいある。そうですこれがこれコピック。これ漫画家さんとかがカラーイラストとかでよく使ったりしてまはいはいすはい。ね。コピック気になります。あ、じゃあ触ったことないんですよコピックいきますか？あ、本当ですか？じゃあもどうぞどうぞじゃあ全色いきますか？じゃいいんですか、はいあと白系気になるな。あ白系、あ、でもそれで言うとお、これが世界一の白っていうテーマの画材らしくて、これまだ実は買ってから使ってないんでこれ使いましょう。白2.0。いいですか、はい。ありがとうございます。あとあれもあるじゃん。何？高額商品といえば。よいしょ。うわ、これはルイ・ヴィトン。ルイ・ヴィトン、ルイ・ヴィトンの水彩絵の具です。はい。あらまあ、これはお値段20万くらい。違うんですよ。漫画家の真島ひろ先生はい、フェアリーテイルの、はいあ、そう。がくださいました。でもこれはちなみに言うと、はい中身がセヌリエっていうはい。ブランドの画材メーカーの水彩絵の具で、これ実際も結構いいメーカーというか、発色がすごく良かったよね。なんでこれ多分使ったら面白い絵の具だと思うので、うんぜひよかったらよかったら使いましょう。使ってみて。ちょっと今日はいは本当ですか？世界の真島ひろってすげえな。いや、本当。すげえ方でした。じゃあこんな感じで、ね。一旦でも欲しいのあったらもうどんどんはいはい取っていただいても大丈夫なんで、やったー。よーしじゃあ一回書き始めますか。いきますか。
はいということでラテンちゃんにたくさん今ちょっと画材を選んでいただいたんですけど、はい、なんか変な画材ばっか選ばせちゃった気がする。主に右端の移植がすごい、確かに。そうですね。まずこれここかあら。わちゃんいいだろ置いとかなくて。でちょっと今日いろいろと画材を試してもらいたいと思いつつ、塗るものもあっても面白いかなということで、確かに。はい、ちょっとこんなものが塗り絵をご用意してみました。こちらです。ででん。いいんですか？こちらです。よ。今回のためにわざわざ書いていただいたんですか？私は千円中ながら今朝今朝書きたてほやほやの。ほやほや線がうますぎる。嬉しい。いや素敵というわけで、はい、コピックとかアルコールインクマーカーで遊べるようにコピー用紙に印刷したものと、絵の具で遊べる感じの画用紙で2種類用意したので、お好きに。ありがとうございます。やったで我々も今から一緒にお絵かきしていこうかなと思うので、今回ちょっとラテンちゃんを描かせていただけないかなということで。いいんですか？はい、今からじゃあ最後はこっちのね線画もあるんですけど、はい、それとは別にね。あ、そうそうそう、これペラリ。で僕はなんか最後描いてる間に若干なんとなくこんなおまこんなんでいこうかなっていう。いやもうミステリアスお姉さんじゃん。絶対そういう見た目なんですけど、喋り始めると全然ミステリアスじゃないっていうのがやっぱそのギャップがねいいですよね。よかったら無なんで。あ無ね。今からすごいです。やっぱ無限の可能性を秘めてますね。これやっぱすごいや。ありがとうございます。ブーさんのあれみたいになっちゃう。ということで、ラテンちゃんいろいろ画材を試しつつ、我々お絵描きしつつやっていければと思います。はーい。よしじゃあ行きますか。はい。わかんないやつはもうどんどん聞いちゃってください。もうわかんない画材だらけですよ。ですよね。何から使います？やっぱ気になるのはこの目の前のはいコピックが気になります。初めて触るんで。じゃあぜひぜひ、じゃあさやおすすめのお肌の色とかをピックアップしてあげた方がいいんじゃないですか。ゼロが多ければ多いほどコピックってめっちゃ薄い色なんですよ。私がいつもコピックでお肌の色を塗るときはもうゼロのオンパレードみたいな、もう一個ある紙にこう試し塗りし確かてにどんな色なんかなっていうのを見ながらやると間違いが。わすごい。乾くとまた色がね変わったりする。あ、そうそうそう。アルコールだからお酒で作れるよねっつって昔やったことあります、ね。そうやろうとして失敗しましたね。ダメなんだ。スピリタスかなんかに食紅に入れて、はい。これでアルコールインクマーカーって言ってうまくいかんっつってもう飲むしかないっつってインク飲むみたいな変な企画やってたことありましたね。ゲンさんどうですか？あれからスピリタスまだ残ってますよあれ。いやでもアルコール好きなんで。そうラテンちゃんそうですよね。コピックも好きかも。好きになるかも。もうアルコールだったらアルコールだったら何でもよくなっちゃってる。でもぜひねコピックはハマったらかなり使いやすいし、楽しいと思います。すごい丁寧にでも塗ってる。おお本当だ。適性あります。あ本当ですか？もう線画が綺麗すぎて恐れ多くなっちゃう。色重ねるのがすごい嬉しいよね。ありがとうございます。めちゃめちゃ綺麗。この動画もまた私の自己肯定感修復リストに入れてそんなリストがあるんですか？メタタクシーもちょっと取っといてるもんね。あそうそう。やっべ試し書きしたペンがどれがどれだか分からなくなっちゃったこれ。ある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 です。これで影を描こうと思ってたやつにどれがどれだか塗った後にその色番号を書いておくと、それまめな作家さんがやってるやつだね。まめな作家さんがやってるやつです。夏目さんちぐらい雑になるとね、キャップの番号と塗ってる番号が変わってたりとかする時もあるぐらいで。たまにね、本当に雑な時はね。なんかさ、人様を書かせていただいてるから今、いつもよりやたらと遅い。すごい丁寧にペン入れをしてる気がする。ラテンちゃんには生き物生やさないの？生やさないのやめてよ。生き物生やさないんですか？生やした方がいいんですか？生やしてほしい。生やしてほしいですよ。そんなことあります？マスコットキャラみたいな。マスコットかないつ。俺はマスコットのつもりで書いてる。今日だからさ、告白する超恥ずかしい話していい？そんなネタがあるんですか今日？ラテンちゃんが来てくれたからもう白状するわ。あるんだ。何？私さ高校生の時さ、美術館通ってる子ってめっちゃかっけえよなと思ってさ、美術館行ったことあって、そういう理由で美術部だったの若かりし頃ね。今から18年前の話をしてるよ私は。すごい予防線張るじゃん。だけどその当時はまだ私も若くて、どうやって絵を楽しんでいいのかわからなくて、ちょっとまだ私には早かったかもしれないっつって解散した歴史がある。なるほどね。だからラテンちゃんが来てくれてるこの機会に私は白状する。でもやっぱ今の私はこうなりたかった、ラテンちゃんみたいになりたかったんだという。
だから今のさラデンちゃんの視聴者さんとかは博物館とか美術館の楽しみ方をエンタメで摂取できるっていうのはすごいいいね。だから私が高校生の時にラデンちゃんなぜいなかったんですか。いやーそう言われましてもソロライブに言っていただかないと。そういうのはあなたが高校生の頃フォローライブなかったからこれ肌塗ってるだけでも楽しいな。あでも一番楽しいところですよこの影のとこが楽しい。この影のとこ塗るのがめっちゃいいめっちゃいいめっちゃいいすごい嬉しい。めちゃめちゃいい感じ。お絵かきコラボだったり夏目さんちのお絵かきの動画でもあるあるなんですけど、はい、コラボなのにめっちゃ黙るっていうお絵かきしてるそうとさ、お絵かきコラボはマジで一生黙りますなんである程度黙っちゃっても大丈夫です、大丈夫です。わかりました。ちょっと配信者の坂でブラブラ喋っちゃうといやもう全然逆に言うと喋るのは全然 OK なんですよ。うるせえなと思ったら全然言ってもらって。コラボしててうるせえなってやばいちょっとミステリアスから脱線してるかもしれないです、確かにちょっとブランディング的にはブランディングででもブランディング的にはやっぱりミステリアスなんですかまだよくYouTube のコメントで書かれるんですけど、なんか結構いろんなところで音声ガイドとかもはいはいはいそうそうそうね美術館とかでそうなんですよ、それで音声ガイドを聞いてラデンちゃん知りましたみたいな方もいらっしゃって、ありがたいなと思ってコメント見るんですけど、この人は音声ガイドの人と同一人物には思えないんですけど本当に同一人物でしょうかみたいなコメントが昨日とかも来ててこの人ネタでそれを言ってんのかガチで言ってんのか分かんなすぎて反応に確かにちょっと困る。これどっちで言ってんだろうなと思ってやっぱミステリアスなとこ見せていこうかなと。プリンセスでミュージアムプリンセスでやっぱプリンセスやらせていただこうかなと。いいですね。笑っちゃったブーとか言っちゃった次もうダメだ。ペイレしようか悩むな。ペイ入れしないパターンがある。ペイレします。しなさい。ペイディペイディペイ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 会話して今日でまた新曲が何個か生まれるかもしれない。あ確かに新曲っていつも配信中から生まれるんですかあれって。そうなんですよ。すごいね。曲じゃなく配信切り抜き、切り抜きであれが生まれちゃったのすごいですよねそう考えると。まあいたけどね、そうだからその、メタタクシーの時にどうしようどうしようみたいな、ドキドキしてた時にゲンさんが、でもほらラデンちゃんもキノコ系 VTuber で、さえもキノコじゃんって言われて、無茶言うなよと思って私がやってるキノコは任天堂からの借り物だからそうなんかさやが配信中にキノピオくんの声をやる時があって、そうなの。それをこの男はさやもキノコ系じゃんとかって言ってキノコつながりやとか言ってやめていただいてもって私のやつはお借りしたものなのでって。でもさやじおっていうなんか意味わからん世界観があるんですけど、はいはい、それの世界観とちょっと舞茸とかあの辺の歌の世界観近いんちゃうかっていうのはすごいね。リスナーさんからも来てたもんね。そう異色コラボって思ったけど考えてみればちょっと近いかみたいなこと言われてて YouTube のコメントとかにもねそうなんありですよますよね。確かにと思ってこういう自社コンテンツ、書道とかは一瞬やったんですけど、これ、視聴者さんにラデンちゃんのペンの持ち方変くねって言われるかどうかちょっと今ドキドキしてますね。確かに人差し指支えないんだ。ガキの持つガキの持つ決して大人のお姉さんが持つ持ち方じゃない。いやそこの持ち方もギャップだじゃん。でも私は昔一回言われたな、持ち方面白いですねって。面白いよ。それ無理なんだよなそれほら多様性無理なんです。多様性だよ多分ね指の太さと指の長さが足りなくてさやの持ち方できない。もうなんかさピースの貸し方も変って言われるしさ。さやピースの貸し方変なんですよ、ね、ピースも変って言われる。さやピースしてみて。確かにキツネみたいになってる。そう人に指摘されて初めて気づきますよね、そう私緊張してるかも。嘘だってなんか今日めっちゃうまく描けてるもん。あそうなんだ、すごい程よい緊張は必要かもしれないご本人目の前っていう程よい緊張感。そうよいしょ頑張るぞあすごい垂れ目になっちゃった。すごいめっちゃ綺麗に塗れてる。綺麗。すごいはみ出さないのすごい、確かにはみ出さないのめちゃめちゃいいですね。すごいこのなんか轟き始めの十風亭ラデンみたいになってるこのまま確かに新鮮で可愛いなこれ。このままにしたろうかな。もうなんかこれ可愛い気がしてきた画材で楽しく遊んでる人見ると楽しくなる。そういや昨今アナログ画材こう減ってきてるから、フリル描くのめっちゃ楽しいんだよな。最近なんかフリル欲があって
フリル欲って出てくるもんなんだね。着たい方じゃないことあるんだ、フリル欲。着たいになることあるんだ。あー確かに。そうか。そっかそっか。自分で着たいフリル欲ないの？でもちっちゃい頃とかって女の子ってそういうの着たいみたいなのあるんじゃない？ああ、子供の頃はあったよ。子供の頃すごいお気に入りのフリフリのワンピースがあって、家出てすぐに肩にうわかわいそうな悲しいやつや。そう、泣いて帰ったことある。そうだよね。懐かしいね。お気に入りのうんこワンピース。言い方言い方うんこすぎるだろ。まで線多すぎてもう何が何だか。初心者か？初心者温度踊っちゃう。お、初心者温度。初心者温度でよよいのよい。あ、そういしょ。初心者温度だよよいのよい。あ、よいしょ。何を塗ったらいいかわからない。でもいいんだよ。セリフ入れんの。セリフパートある。こういうのが切り抜かれて音源になってくるんですね。アナログで書くって面白いな。気づいちゃいました？気づいちゃいました。気づいちゃいました。アナログおすすめおばさん出てきた。アナログおばさん。ナログはいいおばさん。アナログおばさん。アナログおばさんはギリ悪口だ。言い方。かわちい。めっちゃいい。かわいい。あ、しかも緑で塗るのいい。ラデンちゃんの服難しい。これ何どういう服じゃん。気づいちゃいました？ラデンちゃん。みんなこの難しい服をこう乗り越えてそう、ファンアートを描いてるって思うとすごいな。ありがとう、みんないつもファンアート描いてくれるすべての人に感謝。本当にでもすごい可愛いデザインだから描きたくなるんだろうなって。待って、私本当に今日さ、緊張してるんだよ。いいってことだから。すごくいい。私のくせにすごい丁寧に描いている。今日あんまりはみ出してない。なぜ目の前であんまり普段お絵描きしないですって言ってるラデンちゃんが何もはみ出さずに塗ってるからね。はみ出すわけにいかないでしょ、さやさんに。そういうこと？そういうことだよ。でもめちゃくちゃやっぱりうまいですね、塗るの。本当ですか？やったー。これあれだな、塗り方というか重ね方によって一本でもいろんな表現できるのが面白い。すごい。ベルトの感じとか光沢受けてるところの表現ができるのが面白いな。これ後からホワイトを入れるとハイライトが入ってすごい可愛くなるんで、ぜひ最後にここに光沢出したいってところにピンポイント入れてみてください。いいな、光沢入れるの楽しいだろうな。フェルメールの気持ち。まさにフェルメールのイラストってなんか今のイラスト的って言われてますもんね。そうですね。なんか最初に光の表現においてハイライトっていうのを使ったのはフェルメールと説明はたまにされますけど、そうかもしれないけどそうじゃないかもしれない。やっぱそこは諸説ありなんですね。そういえばなんだっけ、真珠の耳飾りの少女の絵が日本に来るって話題になってましたね。今年絶対混むんでね。だってなんかもうしばらく来ないかもしれないとかって見たいよね。でもね、もう来ないかもしれない。もう来ないかも。言われちゃってますね。そんなレベルなんですか？はい。一回見たいよな。でもやばそうだね、本当に。だからもう普通にその所蔵先まで見に行こうと思います。行くんだったら。でもなんかラデンちゃんルーブルに入れなかったって。そうなんですよ。話を見た。そういう入れなかったんですよ。どこ入れなかったっていうのは？だから当日チケット全然買えるやろうと思って行ったら、行った日の当日チケットがもう全部売り切れてて、もうないですって言われて。フラッシュまで来たのに。でもそれこそこの前のメタタクシーのずっと反省してたよね。もうあんなに楽しかったのに反省するとこなくないですか？いや、もうそれはすっごく楽しかったのはそうなんだけど、一番こう会話するのが楽な夫と、あとなんかいつも雑に会話してるスタッフと、2歳児としか喋ってないから、なんか人との会話の仕方を本当に忘れてるなっていうのを実感してマジでラデンちゃんに超助けてもらったってずっと言ってたよね。ずっと言ってた。帰りなんか車の中でちょっと反省してて、話せないって本当痛快しちゃったよね、あの時ね。
はい、ということで終わりました。終わっただいたい2時間半ぐらいもう楽しくやっておりましたが、どんなのなったんでしょうか。こちらです。せーの、ドーン。素敵。めっちゃいい。ねえ、ラデンちゃんめっちゃいい。かわいい。右がコピックで左がピクシーパウダーですかね。そうなんですよ。じゃんじゃがやんじゃんじゃん。いやすごいし、しかも後半のピクシーパウダー怒涛のスピードで完成しました。いや楽しいこれ。めちゃめちゃ使いこなしてる。ほら濃淡でね、靴とかねリボンとかの光沢も出しててかわいい。めっちゃいいなって思ったのが、結構その塗り重ねられたりとか、結構筆跡残そうと思えば残せる。そうですね。すっげえ面白い。でもオレンジ入れてる時めっちゃ楽しかった。そう、絶対これオレンジが映えるんで、特にこれオレンジ入れてる時に急に画面全体がパキってなった感覚があって、カオミン先生も同じ感覚だったんだろうかと思って、いつもね着てる服だけどいろんな発見があって楽しかった。いやー嬉しい。よかったね。今日やってもいただいてよかった。本当によかった。こっちのピクシーパウダーの方もめっちゃ楽しかった。これなんか伝わるかな、このキラキラ感が。ぜひキラこう傾けていただければ。めっちゃいいですよねこれ。めっちゃ綺麗。すごいかわいい。これ視聴者全員応募サービスで。全員？応募サービスで書きます全部。やったー。あ、嘘です無理です全部は。ラデンちゃん多分3ヶ月くらい寝れなくなる。毎日写経のように。いやみんな欲しくなっちゃうのこれね。ね。さあそして我々もちょっと裏で書かせていただいてたんですけども、はい、ちょっと私の方とさやの方でだいぶコンセプトが全然そうだってミステリアス系とプリンセス系で分かれてみたから楽しみだな。じゃあちょっとこちら見ていただきましょう。はい、こちらです。ドン。うわーすごい。すごい。じゃあちょっとこちら。はい。ありがとうございます。じゃまず僕の方が。はい。すごいなんか屏風に描いたみたいな。そう、なんかちょっとその感じにしたくて、金色の墨汁を後ろに薄く塗ってますね。モノクロの上から。すごい、金色の墨汁ってこんな表現できるんだ。これは液体鉛筆と金墨汁か。でメインはそれで塗ってますね。こうミステリアスなラデンちゃんの美女から来たイメージみたいな。いやこれはもう重要文化財ですね。世界の真実知ってそうだもん。確かに美術品のなんか隠された真実を知ってそう。いや知ってそう。ルーブル入れてそうだもん。ルーブル入れなかったけど入れてそう。確かに。いやすごい。じゃあこれ次はさやさんね。はい。じゃあこれもギラギラ。ギラギラやね。これがアイスペイントだよね。そうね、この上にエフェクトで描いてるのがさっきご紹介したアイスペイントでございます。すごい綺麗で、全体的にこのモナリザの中に入ってたラメっぽいやつを全体的に乗せてラデン感出してみました。ラデン感いい、めっちゃ可愛い。この色と色の組み合わせが素敵。ラデン細工の色を分かってもらいました。本当に全然テイストの違う2枚なんだけど、いやすごい。表現って面白いな、こう見ると。もうみんな全然違うものが生まれて、ぜひこれからよかったらお絵描きを少し楽しんでいただけたらっていう。いやだからね、ちょっと後でじゃあお送りして全体的にね何万円分かこうガッと固めてね、福袋みたいな。そんなルイ・ヴィトンなんてそんな悪いですよ。そんなルイ・ヴィトンなんて。ここぞとばかりにマックス請求。はい、ということで、本日スペシャルゲストジュフテラデンさんでお送りいたしました。いやありがとうございました。本当にありがとうございました。いろいろ使わせていただいて、まだまだねいろいろあるんで、よかったら今日は楽しんでってください。換金して楽しんでいただくまで帰れま10ということで、いいんですか逆に。乗っかってくることある。嬉しい。じゃあハイボール。ハイボールちょっと確かにお酒ね。そうだ。アルコール必要か。そうですね。僕もウイスキー好きなんで。確かにね。さやさんもね、刀剣美茶好きなんでね。いや楽しかった。ありがとうございました。バイバイ。バイバイ。バイバイ。